こんにちは、原口健太です。今日はパンチングマシーンに来ました。キックマシーン同様、まあ浦和レッズのチャンピオンはどれぐらい出るのかやっていきたいと思います。まあ機械によって違うからちょっと分からんねんけど、まあどれぐらいかって、まあ、目安だけ見てもらえたらなと思います。じゃあ行きましょう。先方、俺お前じゃ、もうぶっ壊す気でいく。押してよ、押してよ。え、押してよ。はい、おいおいよし、軽くここで俺が
を出して走りたいもんな、俺も。そで負けたとこ見しといて、はい、こんな感じで。どうでした？企画は成立しました。初め弱すぎてちょっと焦ったもん。まあ大体でもパンチングマシンでコツが分かってきた。コツ分かった。出し方。なんか素人っぽく殴ったもん今。素人っぽく殴ったもん。なんかもう殴り倒すぐらいの気持ちでいかないと。俺らそんな殴ってあんまりこう振り切ったりとかあんまないから難しい。まあぼちぼち。企画成立。ボスなるとこやった。ほら。だってアラジオ、はパンチ力強かったから。最初だ。ライズオン負けたもん。ライズオン負けやったから俺。危なかった。はい、こんな感じで終わりです。はい。さよなら。ありがとうございました。じゃあね。